だ。すごいわ。あ、アキラさ、お前服装ちょっと地味じゃない？そう。な、俺も思ってたよ前からね。でしょ？昨日か。地味やなと思って。レッスン着？昨日もこれやった。昨日も一昨日もこれやったよ。もっと派手な方がいいんじゃないかな。ヒロキおしゃれよ、見習った方がいいよって言うやつかな。なら、ポストじゃない。違うやろ。違うじゃない。違うやろ。違うか。今のは違うやろ。違うやろ。いや俺結構あれよ、派手さをすごい派手よ。違うやろ。でも違うやろ。違う違う。でもさ、俺一つ思うんやけど、深夜なんやけどね、ちょっとジャンプ力ないよなと思う。ジャンプ力確かにない。ない。3段しか飛べんしてた。3段、3段飛べたっけ。いつも小石につまずくしな。両つまずくね。ちょっと壊れたんですか。ジャンプ力はマサイって考えは違うってこと。でもさ、俺も思ってんけど、ケイタが度胸ないなと思って。確かにね、ないね。確かにそうやな、ペーペーやな。そっか。いやー、度胸あると思うよ、あれは。おぉ、よくあるけどね。めちゃめちゃ強い。おい、よかった。勝ったー。すごい、なんか勝った本当に。なんかね、さっぱりしてる。ていうかさ、今思ってんけどさ、広くてスピード感ないよね。スピード感ね、まあ一番上やしね。そっか、関係あるんやけど、スピード感がね、力がちょっと、あんま足らんかな。足らんよね。それなら、スピードあったね。あったあった。あった。なんかあったけど、やばい、やばい。踊られてもな。そうやな。違うからね。確かに難しかったしな。でもさ、まだみんな欠点あるんじゃない。いや、あると思う。あるね、多分あるね。あ、じゃあさ、休憩がてはさ、みんなミーティングしよう。そうやね。いい。ねえ、奥さん、旦那さんタバコやめたの？ほら来た。やめないわよ。昨日もソファーでスパスパ。あら、昨日焼肉？これも気づいた。でも全然匂わないじゃない。タバコと焼肉でしょ？これやっといたから。新しくなったリード香水は新処方で繊維の隅々まで浸透、消臭効果 20% アップ。そういえば、馬ちゃんも気配も匂いもしなかったわ。よしよし、かわいい。かわいいですね。かわいい。シュシュッとすっきりリード香水。よっしゃ。ごちそうさまです。
そういちバカ野郎。やっぱかっこええわの。しよっと。よいしょ。じゃあさ、うん、さっきのリハで気になったポイントをみんなで言ってこい。ここをこうした方がいいとか、そうあそこをこうした方がいいとか、うんうん、あそこをもうちょっとこうした方がいいとか、うん、ここをこうした方がいいとか、ここをこう、もうええわもうええな、パクリやん、なんかある、うん、でさ、うん、俺思ってんけど、アキラにさ、ちょっとセクシーさが、あー、ね、確かにね、足りない、ちょっとコンプレックスかも、それ、うん、もうちょっとセクシーだったら、すごいね、キュンとくると思うんですよ、うん、セクシーか、もしも、あの人たちみたいに俺もセクシーやったらな。やめろや、これからもセクシーに頑張りまーす。と、僕のマックス姉さん姿は違うって。アキラはものすごい違う方向に行ってるね今、うん、だってさ、みんながさセクシーって言うじゃん、うん、だからさ、気持ちはねって、うん、言ってね、言ってよ、違う、絶対話しかけたよ、読み違い、ありがとう。あ、でも、言わせてくれ。俺もこれは悪かったと思う。ああ、でも一つ言わせてくれ。ああ、お前、何やお前、ダンス、キレがねえんだよ。フォトイズ、写真を見つめることは自分を見つめること。初めて海に行ったとか、一等賞取って嬉しかったとか、結構変わってない自分に気づいたり、この先どう変わっていくんだろうってドキドキしたり、10年後、50年後も自分を見つめるために、これからも写真は僕のそばにいてほしい。フォトイズマイセルフ、フォトイズリード。プリクラ風シール500円、フォトセット500円。みんな、助っ人のブラック。ブラックです。ちょっと構えてみ。打ってくれそうやね。ちょ、これ振ってみ。楽しそうやね。ちょっと立ててみ。立ててくれそうやね。1000円と800円です。何言ってんだブラック。ブラック。美しく輝くサインライト、1000円。携帯に優しい座り心地、携帯スタンド、800円。ブラックプラン、リードバンクから。